日向坂46の山口陽生と平尾ほのかが22日、都内で行われた鳥取県、鳥取ふるさと大使移植状交付式に、平井伸治鳥取県知事と共に出席。ふるさと大使の初仕事に挑戦した、山口陽生&平尾ほのか、鳥取ふるさと大使、就任鳥取県出身で同じ高校の同級生の山口と平尾は、6月22日に生配信された YouTube 番組、日向フェス開催決定記念。日向坂46時間テレビ、全国お日様化計画、内で鳥取県庁を訪問。3月9日に放送された FM 山陰のラジオ番組、日向坂46平尾ほのかの平方ラジオにて平尾が、ふるさと大使になりたいと発言したことをきっかけに、YouTube 生中継で平井知事からサプライズ任命を受けた。しかし、県の決裁が間に合わず、当日は、仮、就任だった2人、夏にまた本当の就任式をやりましょう、という約束のもと、この度の交付式が実現した。少し緊張した面持ちで平井知事から鳥取ふるさと大使の移植状を受け取り、さすきがけ、名刺、記念品の授与が行われると。山口は、名刺をいただくのは初めてなので、鳥取ふるさと大使、と書かれている名刺をいただけて本当に嬉しい気持ちです。頑張りたいと思いますと気を引き締め、平尾は、大山と菜の花の写真があるんですけど、二人とも写真が違って、それも可愛くて素敵なものをいただけて嬉しいです。頑張りますと笑顔を見せた、鳥取ふるさと大使に就任した心境と意気込みを聞かれると、山口は、鳥取ふるさと大使という光栄なものをいただけて嬉しい気持ちです。ありがとうございます。鳥取県で生まれ育って、たくさんの愛をいただいて育ってきて上京してきたので、その場、東京、でも鳥取県に携わることができ、嬉しい気持ちですと目を輝かせ大山や鳥取の顔である砂丘など、鳥取にはたくさんの魅力がありますし、自然豊かな場所で私が所属している日向坂46でも白バラ牛乳が大好きなメンバーが多いので、魅力をもっともっと日向坂にも世界にもいっぱい発信していきたいなと思っています。これからも私の大好きな鳥取県にたくさんのご恩をお返しできるよう、これからも頑張りますので、よろしくお願いいたします。力強く語った。一方、平尾は、この度は鳥取ふるさと大使に任命していただいたこと、本当に嬉しく思います。FM 山陰でやらせていただいている、平方ラジオでも、ずっと、鳥取ふるさと大使になりたいですって立候補していたというか、わら、アピールをたくさんしていて今回ならせていただけたので、とっても嬉しいですし、同級生なんですけど先輩で、普段も仲良くさせていただいている陽生さんと一緒にふるさと大使になることができてとても嬉しいので、一緒に頑張りたいなと思いますと声を弾ませ、東京に来てから、より鳥取県の魅力を感じて、すぐ帰りたくなっちゃうくらい鳥取県のことが大好きなので、いろんなものをいただいた鳥取県に恩返しができるように頑張りたいと思いますと語った。